登場です。韓国最強のゴキ使いケロ、対するは昨年エボリューション本家エボリューションの2位準優勝、そうですね、カーン選手でございます。これは勝った方が渡辺と本日最後の試合を争います。ケロの豪気の完成度、こちらも注目ですが、なんといってもパキスタン、世界で一番パキスタンが豪気対策ができているのではないかと。確かにそう言われて久しいですよね。そうですね。ではこの韓国最新の豪気、パキスタンのカーンに対して通用するのか。このカーンはここに来るまでに日本のピンヤを倒して上がってきました。現在調整中です。お互いのキャラクターどうするかですよ。豪気は豪気ですから、もう先にねケロは選ぶでしょうけど、カーンはギースですね。この鉄拳の大規模大会で幾度となく見てきた鉄拳というゲームで豪気 VS ギース、この辺りのキャパシティの広さというかですね、面白さがこの鉄拳の面白さの良さの一つじゃないですか、はい、鉄拳何でもあり感がやはりあるの で, です、ね、両キャラクターとも非常に試験ではございますがかっこいいデザインであると思っております。ステージはジャングルですね。ジャングルですね。バルコニーブレイクとオールブレイクがあります。さあまあ、意外と両者ともバルコニー、ギミックを利用するっていうよりはそのまま壁コンボを決めちゃう方が展開やダメージは良かったりしますよね。無理して壊さなくてもと、壊れちゃったらしょうがないけど無理して壊さなくてもそんな2キャラですよね、まあ、別の理由で壊したいですよね、まあ、その雷光回し蹴りとか、はい、壁コンボではない部分でギミックを使いたいはず。そう、いきなりの100機投げ真空投げでお返しをしようというところが、これはもういわゆるジャンプ防止技のような振り方、はい、このあたり 2D 格闘ゲームの素養が問われます。リードはケロですね。これはジャエ冗談レイジレイジアーツが飛んでくる。お足りましたか。まあ豪気のジャブねちょっと届かない可能性もあったりするんですけど、入ると踏みましたね。来たぞ大回転、ヒットボックスで繰り出されるこの安定感のあるコンボ。そうですね、ダウンに対しては当たるし片方の受け身に対してもめくりになるっていうネタですね。ずっとありますよね。ゲランガード反撃遠い。今の右パンの仕込みも危ないですよ。雷光も あと一歩で壁強というところ。危ない、壁攻め展開するのは削っていきましたね。切り返しの中足がありました。ケロ、その技を打つことによる守りがかなりカーンを苦しめてますね。さあ壁際です。ここは破壊していく。次の壁を押し付けてセービング、上から来ました。バックラッシュ一旦様子を見る。あと飛び切れず弾に乗ってしまう。乗っかってしまった。上から対空です。対空です。この辺りも読み合いは通り的。あ、来た難しいコンボ。1回目もう1本あった。ゲージ、さあこれ壁近いですよ。壊しながらどうするか。壊してから瞬刻殺、これは行くでしょう。これ倒しきれますかね。見事な天の作成滅殺三立てですけど、ここパーツも完璧でしたね。豪気対策に長けているカーン、それをですね三立てですか、はい、まあその豪気 の強みっていうのをフルに生かしているというよりは本当丁寧ですよね。立ち回りが前 LK とか小技で削って抑制して取れるところは取る。ヒットボックスならではの動き、そういったところも見られましたよ。バックラッシュの速さ、はい、ストップ&ゴーのスピード、はいはいはい、これキャラクターを変更するのか。さあカーンが豪気に対してカウンターピックということですか。アルスランシュが助言に来ました。
何を話してるんでしょうか。さあ盟友に対して何をどうアドバイスするか。相手は豪気、韓国最強豪気ケロであります。キャラクターは変わらず豪気でありますので、まあその韓国最強豪気の微妙に恥じぬプレーを見せましたね。1試合目カーンはマードックか、マードックか、マードックできました。これはどうですか。最初もマードック一瞬迷った素振り ありましたよね。はい、カーンは確かにサブキャラクターでマードックを使うことができる。パキスタンにはジョンなんていうね超強豪マードック使いもいますけれども、はい、背が高くてジャンプを落としやすいということですね、うん、あと2択の破壊力がある、はい、豪気にゲージを溜めさせる前に倒せる、そういったメリットは、考えつきますね。ただそのタックルについては割とその後ろ大ジャンプされてしまうというのは一つありましたよね。タックル主体の立ち回りはできないんですけど、地上戦をやりつつ偶発的に拾ったジャムなどで拾った空間を大事にしながらダメージレースで勝つと、そういったプランになるのではないでしょうか。さあまずは前に出るのはケロ、マードク相手であればより小技の牽制が生きるでしょう。小技中心です。これですね、チャブ台、この2択、このチャブ台含めてレイル上手すぎる、読んでいる、くっつけから刺激。そう、これ今バックジャンプを誘ってるんですよ。バックジャンプ、垂直ジャンプを誘ってやってる。そしてこの空中偶発的な拾いを大事にしていきたい。そしてケロはタックルに対してセービング狙ってるんですか。これあえての出し切りスイングアッパーをしっかり打っていく。あ、これは KO ですね。まず最初のラウンドを見るにカウンターピック成功と言っていいのではないでしょうか。さあ、これを受けてどう戦うか、バベルを打つ、アトミックバスター、これも空中の空中投げになることを狙っている。左投げです。置き攻めが強力、対空的なジャブ、背が高い、左足空中、おそらくニースリングじゃないですかね。はい、アトミックバスター、これで拾いたいのは明らかにジャブを意識してる、もう見て取れますね。我々チャブ台いって受け身の2択チャブ台、さすがの豪気も拒否利用がない。豪気レイジです。このジャブがわーっとうまい、中足で技を出させて、これ減りますよ、いい減りをする。タックルドライブ飛んでいる、飛び出の対応見事だ、見せるケロ。生ジャンプから下り際は竜巻ですか。ジャンプがね早いですからね。しかもめくっても大丈夫のレシピを構築済み。きた、難しいコンボ、外回転できている。今の関心のもう会心の勝利ですよね。ああ来た、壁剥がれて左足のおまけつき。さあ、ジャブのやや一歩外側から着地するように飛んでくる。飛びのタイミングを変えてきた。うわー、うまい、届いている。カーンまでもが落ちてしまうのか。マードが投げを使ったことによってまずカウンターしている。セリからこれは余裕で壁ですよ。壁のスクリュー、さあコンボを伸ばそうとしすぎたか。中足からここでジャストで溜まってる外外拳ミスだが、怪しい、止まらないぞケロが。希望抑え、うわー、ここもんかい、バークラッシュでした。あとは削るだけ。非常に安定感のあるケロ。これでパキスタンの選手は